学生の時、友達と朝まで遊んだ。ふと携帯を見ると4時44分だった。不吉だな、そうつぶやくと友達は、ラッキーじゃん。幸せだぞ。そう言った。朝起きた時、ため息をついて起きる人もいれば、良い朝だと起きる人もいる。ご飯を食べる時、スマホやテレビを見ながら何気なく食べてる人もいれば、美味しいと笑顔で食べる人もいる。寝る時に疲れて悩みながら寝る人もいれば、疲れて幸せそうに眠る人がいる。運がいい人も悪い人もいない。運がいいと思う人と運が悪いと思う人がいるだけであり、幸せも同じである。ネガティブを手放す勇気を持とう。ポジティブというのはいつも楽しそうに幸せであるということではなくて、辛い日々でも先に光があることを知っている。忘れないということなんだよ。